今日はものすごい風で、もうテント立てるのに2時間ドタバタドタバタして、やっぱりワンタッチテントはもうこういう風になっちゃうともう無理ですね。立たないですね。いや他の人も苦労してたけど、これもう2時間もかかっちゃったね。海も荒れてて、せっかく釣り餌とか釣り道具持ってきたんですけどね、これはちょっと釣りにならないね。参ったな。いやー参っちゃったな。もう1時半、朝から何も食ってねえし、予定じゃね、着いて11時に着いてパパッとテント支度して、で磯で釣った魚で晩飯やろうってね予定立ててたんですけどね、すごい突風でテントが立たない、立てられなかったね。やっと今いくらか穏やかになってきたんで、やっとその隙に立ててロープ張ってなんとかしたんですけどね。いや海がもうかな、他の釣り人もみんな引き上げちゃって、釣りなんかできる状況じゃない。明日の朝かな、これから夕方になって風も収まってくれば少し釣りできるかなってところでね、今日の目標が魚釣って夜それを刺身で食うっていうのが目標だったのに、竿が出せないんじゃね、食い物もろくに持ってきてないし参りました。じゃあそんなわけで後ほど。硬すぎる。
いただきます。うまいうまい。最高。